されるがままだね。こんにちは、はみ肉チャンネルです。松代から上田に向かう県道35号線に立ち寄りを見つけました。標高975メートルの山頂付近に日帰り温泉施設地蔵温泉十福の湯があります。十福の湯の最大の魅力は長野県下最大級の規模を誇る庭園風露天風呂。約100畳もの広大な空間で四季折々の表情を見せる大自然を感じながら開放感あふれる湯あみが楽しめます。お湯は地下1200メートルから湧出する pH9.4 のアルカリ性単純温泉。無色透明でかすかな硫黄の香りにも癒されます。食べ物も美味しそうです。休憩スペースにはキッズルームや個室、仮眠室も完備、マッサージやエステ、カットサロンもあり、施設内の充実ぶりはまるでリゾートのようです。こっから下るやってるっていうかあるの長谷寺は400メーター、豆腐屋は200メーター。何気なく立ち寄ろうと通り道の豆腐屋さんへ、また Google マップにとんでもない道を案内され、命からがら到着しました。目的地は左側です。お疲れ様でした。そこ違うか。いいのかな。標高830メートルの山の中に工房を構える豆腐屋さん。最大の特徴は自慢の井戸から汲み上げる美味しい天然水をふんだんに使用していること。この冷たい井戸水と厳選された大豆、そして熟練の職人技が一体となり、他では真似のできない深い風味を持つ豆腐を生み出しています。170円。あれ？違うな。違えた。戦国時代を駆け抜けた真田氏ゆかりの菩提寺として歴史好きの心を深く引きつける場所です。信州上田真田の里に佇む古刹神殿山長国寺。真田氏の初代当主である真田幸孝公とその妻、そして嫡子である真田正幸公の墓所があることで知られています。ね、そっか。ちょっとどんなんだか見るだけ。春まで待ってね。墓所は冬季封鎖でした。あっちの上だな。信州上田の真田町、関川のほとりにひっそりと佇む隠れた名湯。ほら、こんなに。違うわ。あれはもうしてんのか。じゃねえ。あれはもうしてんじゃない。もうしてんだ。なんかもうしてんだよ。よいしょ。あれだ。下原の交差点を左折、車で1分ほどの細く急な道を降りると関川のすぐ隣に泉湖温泉があります。最後の下りはキャラバンワイド車では無理、徒歩で温泉に向かいます。泉湖温泉は真田の隠し湯として知られています。戦国時代、この地を治めた真田氏が戦で傷ついた兵士たちの傷を癒すために利用したとされる湯です。かつては宿泊もでき、多くの人々を受け入れてきた歴史がありますが、現在は日帰り専用です。泉質は単純硫黄冷光泉で、源泉温度は 24.4 度、ほのかな卵のような味がします。飲泉も可能で温泉の濃さを実感できます。
湯船の底には温泉成分であるマンガンが固まった黒い湯の花が沈んでおり、触ると手が真っ黒になるほど泉湖温泉ならではの体験です。同級生が移住してここから軽井沢方面に向かうので、東へ移動して道の駅で就寝します。道の駅の名称にある雷電は江戸時代に活躍した天下無双の相撲力士。今日は弁当でちゃちゃっと済ませます。昼間買った厚揚げが本当に美味しかった。またとんでもない道を走ってますが、実は裏側にちゃんとした参道があったようです。また Google マップにやられました。まあこういうスリルも楽しいんですが。駐車場あるけど。天台宗布引山釈尊寺、通称布引観音です。ここは牛に引かれて善光寺参りという有名な布引伝説の舞台となった歴史とロマンに彩られた場所。創建は724年、行基によって開かれたとされています。ねああ、建物が見えてきました。お寺があるようでほっとしました。え。ね布引観音の最大の見どころは断崖絶壁に立つ観音堂。あたかも崖に張り付いているかのような景観造り。社務所から観音堂へ向かう途中、岸壁をくり抜いた洞窟を通ることになります。洞窟を抜けると目の前に真っ赤な観音堂が見えてきます。国の重要文化財に指定されています。猫ちゃんにちょっとどいていただいて、社務所でご朱印をいただいて帰ります。近くの布引温泉によって冷や汗を流していきます。千曲川を見下ろす高台に位置し、浴場からの眺望が大きな魅力の温泉。この布引の名は近くにある布引観音や布引の滝に由来するとされ、古くから信仰と結びついた土地として知られてきました。小諸は中山道や北国街道の要所でもあり、城下町として発展してきた歴史がある地域です。江戸時代には小諸城を中心に町が整えられ、交通と軍事の拠点として重要な役割を担いました。歴史散策と合わせて温泉を楽しめるのも小諸ならではの魅力です。泉質はナトリウム塩化物温泉、無色透明で柔らかい肌触りが特徴。ここから見える山々の案内図が配布されていました。小諸の開墾園をちょっとだけ見て軽井沢へ移動します。
標高およそ1000メートルにある軽井沢、明治時代に外国人宣教師によって紹介され、避暑地として発展しました。我々が若い頃はナンパのメッカでしたが、今はどうなってるんでしょうか。あ、これが教会なんだ。1921年に始まった芸術自由教育講習会をきっかけに誕生した歴史ある教会。現在も結婚式や礼拝の場として大切に使われています。見学は基本的に自由、ただし挙式が行われている時間帯は中へ入れない場合があります。通常は午前10時から午後5時頃の時間帯が見学できる目安。写真はダメだね。ああ、本当だ。わ、見て。すごい。軽井沢高原教会では毎年夏に森をランタンの光で照らすサマーキャンドルナイトが開催されます。今も実際に結婚式やミサが行われている場所です。見学は事前確認した方が無難ですね。内村勘三記念堂。明治の思想家内村勘三の精神を受け継ぐ記念堂としてアメリカの建築家ケンドリック・ケロッグによって建てられました。石で作った教会かなんて軽い気持ちで行ったらびっくりしました。何とも言えない近代的で懐かしい不思議な空間がとっても美しい。中見てもいいですか。天井や壁を構成する石とガラスが織りなす曲線が印象的で人工的でありながらどこか洞窟のよう。大地の中に包まれるような感覚があります。実際に結婚式に使われているそうです。もう一度結婚式したくなりました。超びっくりした。ここはね、ちょっと見るべきだね。いやー、すごいわ。町営駐車場で車中泊できました。トイレもきれいで快適。産直で買った野菜を自家製味噌で油炒め。豆腐も出したと。切んなくていい？お前の食い物じゃにゃだよ。美味しいお酒と昨日買った豆腐で大満足の夕食でした。なんか取り寄せとかできねえかな。軽井沢に来たらやはり軽井沢銀座は外せないでしょう。1935年、英国人司祭ワードによって設立され、名建築家アントニー・レイモンドが設計した教会。鋭い三角屋根と水平ラインが美しいフォルムを描き、軽井沢を代表する教会の一つとなっています。見学は毎日午前9時から午後4時頃まで可能。内部は木のぬくもりに満ちた祈りの空間です。厳かで会話するのもはばかれるような雰囲気に身が引き締まりました。美味しそうな料理屋もありますね。うまそうだな。旧軽井沢銀座通りはもともと江戸時代の中山道軽井沢宿として栄えた宿場町の通りです。高度経済成長期からバブル期にかけては夏になると若者が集まりナンパのメッカと呼ばれるほどにぎわった時代もあります。現在は落ち着いた観光地として老舗のジャム店やベーカリーが並ぶ散策スポット。
女子が喜びそうなお店が並んでます。奥様が一緒だったら一度は寄ってみた方がいいかも。創建はおよそ1200年以上前と伝わり、古くから峠を越える旅人の安全を見守ってきました。ここは全国的にも珍しい神社で、社殿の中央が県境になっています。動画だけど群馬県。ああそうね。群馬県。実はこの神社、犬と一緒に参拝できる神社としても人気があります。御朱印を手で書いていただけるのもありがたいです。さらにここは犬用の御朱印が取得できます。愛犬の手形を押した御朱印を作っていただけます。ちょっと毛の跡ついちゃうんですけど。練習をして特に動物好きというわけでもなく、博愛精神があるわけでもないんですが、それでも15年も一緒に過ごしていると、なんだか自然と愛おしくなってしまうものなんですね。1906年に開業した純西洋木造建築のホテルです。軽井沢の鹿鳴館とも呼ばれ、政財界や文化人が集う社交の場として栄えました。その歴史的価値から国の重要文化財に指定されています。木のテニスラケットが飾ってある。軽井沢が国際的避暑地へと発展していった歴史、その原点を実際に歩いて感じられる場所。通り過ぎたからあ、ここにメニューあるよ。こんなホテルに宿泊してみたいな。静かだね。すごくいいとこだな。ね、こんなとこ朝散歩できたら優雅だね。白糸ハイランドウェイ経由で軽井沢駅から約25分。軽井沢を代表する名瀑、白糸の滝があります。ここから行くわけね。駐車場から滝までは整備された遊歩道を歩いて向かいます。距離はおよそ200メートルから300メートル。足元は舗装されていますが、冬はご覧の通りカチカチに凍りついていて大変危険。滑って腰を強打している方もいらっしゃいました。高さはおよそ3メートル、幅は約70メートル、無数の細い水が岩肌から静かに湧き出しています。どこからか勢いよく落ちてくるのではなく、浅間山から時間をかけて染み出して生まれたもの。季節や天気によっていろいろな表情を見せてくれます。私この靴でさ、島村で転んだの。滑り止め持ってった方がいいですね。1970年代に廃線となった鉄道路線。かつては群馬鉄山で採掘された鉄鉱石を運ぶための貨物駅として使われていました。軽井沢白糸の滝から国道146号を北上して草津方面に向かう途中。この先に待つのは日本有数の名湯草津町。草津の湯に浸かってから苗場に向かう計画です。今日は近くの道の駅で就寝します。道の駅国と読みます。ありがたいことに日帰り入浴施設が敷地内にあります。大徳温泉夜8時まで営業してました。あら、宿泊することもできるようです。スタンプもあったね。
お湯はサラサラと手触りが良く、少し白濁した湯の中に独特な黒い湯の花が浮かんでいます。よく温まってから車で寝れるのはありがたいです。この付近には他にも良さげな温泉がありました。次回お邪魔することにしましょう。今晩は気温が下がって寒くなりそうです。いや夜違う夜とか今日の夜の10時でだよもう。FF ヒーター全開でなんとか乗り切りました。凍ってます。